ちょっと待って、防水のシーツやウィンドブレーカーを洗わないで。爆発して壊れちゃうよ。ふんふん、今日もいい洗い心地ってあれ、なんだかお腹が重いぞ。嘘、これ撥水加工なの？ちょっと止めて。撥水加工のせいで水が外に逃げられないんだ。逃げ場を失った水が凶器に変わる。時速100キロの衝撃で僕も洗濯機置き場も一瞬でバラバラだ。マジで命がけの脱水になっちゃうよ。どうしても洗いたいならバスタオル数枚と一緒に回して水を吸わせて、一番いいのは面倒でも手洗いして陰干し。僕との約束だよ。ちなみに冬場に大活躍したダウンジャケットも僕の天敵だからね。もう突っ込んでる？